ここに積まれているのはですね、2リッターでありながら直6といったお金をかけられたエンジン 1GGT-EU 型エンジンが積まれております。ちゃんとですねインタークーラーなんかも設けられている、当時としてはお金をかけられたエンジンの作りとなっており、この辺りはですね2リッターだからといって決してコストカットをしていない作りとなっています。このエンジンなんかもですね20型のソアラと同じようなレイアウトとなっております。この86年モデルと87年モデルはレギュラー仕様で185馬力、その後はですねハイオク仕様となり、年次ごとにパワーは変わりますが馬力が上がっています。